ちゃうんですか、ね、まさにそれが神話の世界なんだと思うんですね。神話っていうのは我々がまだ言葉を持つ、それよりもはるか太古から受け継がれてきた物語なんですよね。でそういうものは人の感性に直接訴えかけないと伝わっていかないんですよ。ですから今日こちらに来てほとんど文字という文字は見てないですよね。ですけれどもこれやっぱり感じるのは無限な青空につながっていくような不思議な、で一見素朴なわけですね。なのに言葉に尽くしがたいものがある、まさにそれが神宮なんじゃないですかね。なんかすごく、もう少し喋ると泣きそうな。の踊り場まで上がらせてもらいました。ここもずっとだね。全くこの石、砂利だったのが藻になるっていうのも、下空と同じく参拝者からは中が見えないように白い帳が、そしてここでも不思議な現象が。それでは二礼二拍手一礼でお参りいたします。はい、行きます。でもすごい風だったので、ちょっともう採用報酬がね、何事もはしますかは知らねえども、片付けなさに涙こぼる、まさに今日の室井さんのそういったね、で採用も感じていただきます。伊勢の地に鎮座した太陽の神天照大御神、これまでもそしてこれからも日本人すべての太陽としてこの地を訪れる人々に光を与え続けてくれるのです。ここでお父さんから特別な提案が。今日は特別にちょっとね、天照大御神のね、ことをもう少しこうね理解いただけるようにということ で、 ああですか、はい、古殿地の方をね、ちょっとご案内したいと思います。はい、古殿地とは式年遷宮が行われた3年前までは先代の将軍があった聖地の、普段はもうここ入れない場所です。じゃあまずテレビが入る、もうカメラが入るということはまずない、うん、ない。そうはね、ありがたいですね。ここで式年遷宮にまつわるすごい場所へに移し替えなさいということが、これも古い書物の中にそれが書かれております。まあ、実際にねこうして隣にあるということはね、その本物をね常に見て造営の工事でね建て替えするということなんですね。なるほど、ずっとそこ残ってますからね。残ってますのでね、じゃあ終わるまでは、もちろんそこずっとそこにいらっしゃるわけだから、そうですね、はい。建物も含め伝統形式を後世に引き継ぐのが遷宮の役目。そこで実物を確認しながら
建物を正確に建て直せるようにとあえて隣に作っているのだそうです。ここで室井さん何かに気づいたようです。あのこちらの、はい、あそこのところに、はい、よく気がついていただきたいと思いますけれどもね、はい、遷宮が終わった後の古殿地に残るこちらの社、実はここに伊勢神宮の秘密が隠されているんだそうです。神ここに貼り付いちゃって神柱っていうものの、うん、まあ、要するに中心だとすると、はい、その三種の神宮のその鏡っていうのはその柱の近くにあるんですか。そうですね、まあ、その建物の中のある場所にね、我々この小屋こそが神宮の中心であり、17年後の式年遷宮の際天照大御神が祀られる場所なのです。ここで井上さんから日本人なら知っておきたいこんな質問。その正殿の、まあ、中心となる、うん、目柱が、収まる場所になるわけなんですけど、ね、うん、そこはもう神様を移られた後でも尊い場所でありませんので、そこはもう風雨にさらさないように、うん、あの大矢をこうかけてね、それも人目につかない風雨にもさらすわけなので、そこはもう神様を移られた後でも尊い場所でありませんので、そこは無矢という、ね、はい、今呼んでおりますけどね、あこがまあその真の御柱というね、その正殿のまあ中心となる、うん、御柱が収まる場所になるわけなんですけど、ね、うん、そこはもう神様を移られた後でも尊い場所でありませんので、そこはもう風雨にさらさないように、うん、大矢をこうかけてね、それも人目につかない風にもさらされないよ。ここで御柱っていうものの、うん、まあ、要するに中心だとすると、はい、その三種の神宮のその鏡っていうのは、うん、その柱の近くにあるんですか。そうですね、まあ、その建物の中のある場所にね、我々も、うん、口にするのがはばかられるわけですよ ね、 すよね、どういう存在のものであるかっていうことは、うん、これはもう特秘ということで、うん、ずっと代々ね、うん、伝統的に守り伝えられているので、うん、はい、なんだろう、やっぱり日本人の心のふるさとっていうか、そのいるんだなっていう感じはしましたね。